without you here. Can't sleep, can't breathe. I need you here right now. Me, I see my head racing. We can't go on like this anymore. I'm done with the games we're playing. I'm over it. Yeah, I gotta let you go. Oh. Yeah, I gotta let you go. Oh. Yeah, I gotta let you go. Summer fun. I saw you right up in the summertime. はい、いつもどうもありがとうございます。56歳おっちゃんのガレージライフ、カーライフ、いつもご視聴いただき本当に感謝いたしております。それでね、今日はね、何をするかって言ったら、今日はね、ちょっと整備しますよ、整備。久々の整備。それで何をするかって言ったら、こちら。こちらね、ハブベアリング。よいしょ。すみません、ちょっと段取りが悪くて、ハーブベアリングが届きました。はい、こんな感じでございます。はい、こんな感じです。これね、この前モンキー乗っけて走って出た時になんか違和感あるな、なんかこう後ろの方で音がするな、ちょっと初めちっちゃい音だったんですけど、もういきなりおーっても60キロぐらいで走ったらもう室内おーっていうような音になって、うわハブベアリングがいっちゃったと思って、これはもう交換するしかないと。それでハブベアリングを交換するにあたって、私やったことなかったのでちょっとネットで調べて、ほんでこれということで、注文しました。んで純正部品だったらね、これ1万約2万円弱ぐらい、するんです。1万9000円かまあそこだと思うんですけど、それでこれネットでね激安3000円3000まあ4000円弱ぐらい。さすがにこの安い値段の商品が使えるかどうか全くわからないんですけど、今日はねちょっとこちらをつけて試してみたいと思います。それで安物買いの銭失いになるか、それと整備ができずお手上げで整備士さん呼ぶかどうなるか分かりませんが、素人頑張りますのでどうかお付き合いよろしくお願いいたします。ではパンと持ってきます。これで支えることによってネジの舐める確率が低くなるので当て板をしてます。あったー。
I know this gets so complicated. You lose your mind just to change it. 無事回りました。 Tomorrow you'll regret it. But until the morning, dance with me, baby. You take away the pain. Dance with me, baby. You can lead the way. Dance with me, baby. A cure for the heartbreak. Dance with me. これやっぱりバネを先に外した方がいいような気がしました。ちょっとこれバネしたままなんで、ちょっと知恵の輪みたいになってますけど、多分バネを先に外しましょう。こういうことでございます。外れました。はい、完成しました。この汗見てください。めちゃくちゃ暑かったです。ちょっと市場行ってきます。はい、今日は結果が出ました。素人56歳おっちゃん、社外品をつけました。これは耐久性があるかどうかも全く分からないですけど、しばらくこれで試してみたいと思います。そんな感じで、まず悩んだのはドラムブレーキがバコッと出てこないかとか、あとバネはどれ外したらいいのかなっていうのが今回ちょっと素人、自分でやってて感じました。それで、ブレーキはちょっとずつずらしてやったら、バネ1本外してずらしてやったらネジは抜けたり、入れたりできたので、全然良かったかなと。それと最後締めるにあたって130ニュートン120ニュートン30ニュートンかなネットで調べたらそうだったので、それでトルクレンチでガチッと締めました。だからホイール締めるのが大体110ぐらいなんで、ホイールよりもっときついにガキッと締めるっていう、すごい力がいりました。ほんで、とりあえず今ね試乗してきたんですけど、めちゃくちゃもうなんか別の車みたい、スーッと走りました。てなわけで、とりあえずは今回、安い商品、耐久性は全然わからないんですけど OK だったかなと思います。そんな感じで56歳おっちゃんガレージライフ、今日は素人 DIY で、タントのハブベアリングを変えてみました。そんな感じでね、整備したり、磨いたり、バイク乗ったり、車乗ったりとか、そんな動画を毎日1本上げてますので、よろしければ厚かましいんですけどチャンネル登録お願いします。それといいね、高評価、このちゃんめちゃくちゃ好きなので重ねよろしくお願いします。厚かましくてすいません。てなわけで、また明日も何かアップしますので、またお会いできれば幸いでございます。今日はどうも本当に最後までご視聴ありがとうございました。また明日お会いしましょう。さようなら。徳島県からの発信でした。おっす。